1, 2, 3, come on! 皆様、おはようございます。こんにちは。こんばんは。トサン TV トサンでございます。さあ、本日も始まりました。トサン TV 安全保障ニュースでございますが、本日は、南部ヘルソン奪還作戦戦況でございますが、なんと東部で、渡河作戦に成功しまして、一つ村落を奪還しております。では参ります。まず戦況行く前にですね、ちょっと注意喚起のお話ございます。台湾のお話なんですが、ちょっとこちらご覧ください。これ台湾海峡でございます。現在、日本の海上保安庁の巡視船が、なんと8艘も台湾海峡にいるという状況ですね。もう解除されているかもしれませんけれども、これをもちまして、今ロシアのプロパガンダを流しているようなアカウントが必死で、偽情報を流しています。で、このチャンネルをご覧になっていただけている皆さんにおかれましては、釈迦に説法だと思うんですけれども、もしお知り合い等々で勘違いされている方がいたら簡単なお話なので、注意喚起していただきたいなと思いますね。プロパガンダ勢が何を言ってるかっていうと、日本の海上保安庁が航行の自由作戦をアメリカに無理くりやらされてるっていう話を広めようとしてます。うん。またアメリカの、日本はアメリカの犬で、主権なんかないと、まあ、ロシアからの味方ですよね。うん。で、アメリカに無理くり、航行の自由作戦をやらされて、今、台湾海峡にこれだけ巡視船が集まっているということですね。で、さらに言うと、台湾の有事は日本の有事ではありえないと。そんなことはないと言ってますね。うん。だから、アメリカと手を切れと、台湾と手を切れってことを言ってるわけですけれども、なんで台湾海峡に、海上保安庁の巡視船がこんなにいるかっていうと、これ、台風からの避難です。うん。台風から避難するために台湾海峡に一時避難をしている。なので、こういう場合、中国側も一時避難をしません。しょうがないことなので。それだけの話です。それだけの話を誇張して、またアメリカがってやってるんですね。なので、今日本の海上保安庁が台湾海峡に行ってて大変なんじゃないのみたいな話がもし万が一出たら、いやいや台風で避難してるだけだよっていうところをお伝え願いたいというふうに思います。では、ウクライナの戦況を行きましょう。大手もですね、SNS に負けじとというところで、最近はスピード重視してるんですかね。日経新聞でございます。ウクライナ軍南部の二村落奪還、大統領が表明ということで、ゼレンスキーさんが正式に表明しましたということでございます。で、CNN は4つ奪還したと言ってますし、まあ日経新聞なんかはロイターの引用する形で2つって言ってますね。で、この二つのうち一つは、以前お届けした、アルハンヘルスケというところでいいかなというふうに思います。もう一つ奪還したのはどこかと言いますと、ビソコピリアというとこかな。ビソコピリアというところですね。北部になりますね。ヘルソンの北の方、地図はこちらでございますね。はい、ここを奪還したということで、ここにある病院の上から旗を、ウクライナの旗を掲げたっていう写真がブワーっと出回ってますね。うん。で、その病院の場所はこちらでございます。特定されてますね。というところで、奪還確実と見ていいんじゃないかなと思いますが、このビソコピリアという村落は、今から1ヶ月ちょっと前ぐらいに、ロシア軍が孤立して、ウクライナ軍が囲んでいるぞっていう、そういう話がヘルソンで出てきていたんですよ。で、当チャンネルではね、うん。がっつり囲めていないという判断で、おそらくね、情報としてお届けしていないんじゃないかというふうに思います。で、読みはその通りで、その後、孤立は解除されて、またロシア軍が援軍に来てですね、繋がってしまったんですけれども、ここを正式に奪還しました。で、北部の方では結構大きな村だそうですね。大きいところを解放したということ、喜ばしいお話ということでございます。でですね、これ以外にも、ISW の地図に行きましょうか。こちらの地図で、中腹ぐらいの、ウクライナ軍が食い込んでるところ、ここをですね、ロシア軍が蓋を閉じようとする動きに出まして、それが一部成功した状況になった模様でございます。うん。蓋の、ま、近くの補給、地みたいなところが叩かれたんですけども、ここは、ウクライナ軍が再度、ロシア軍を蹴散らして、復旧してます。はい。ということで、この中腹部から浸透しているところですね、がっつり今、ウクライナ軍がタクトを握っていると、ハンドル握っているという形になります。ちょっと危ない状況が少しだけあったということでございます。で、もう一つヘルソンの状況でいきますと、ですね、ハイマースによって、ボコボコにされたヘルソン国際空港なんですけれども、ヘルソン国際空港の本丸のところっていうのは、
また戦闘機が少し置かれているような写真が出てきましたね。これね、いつの写真かわからないんだけれども、うん。で、その周りがですね、がっつりまた再武装されてるっていうような情報も出てきておりますね。写真だとこういう感じで、うん。装甲車両みたいなのがいっぱいですね、なんか穴蔵みたいな感じにされて、まあこれミサイルとかの対策だと思いますけれども、飛び散らないようにね、一個爆破されても他に被害がいかないようにということで、こういう、で取り囲むような形で、うん、やってんじゃないかなと思いますけれども、こういう形で再武装されたっていうような情報も出てきております。なので、ロシアでやっぱり必死で守っているっていうところですね。占領したところを、まあ解放されまいとしているっていうところ、ここをウクライナ攻略している、非常に、大変な仕事をしてます。というところなので、一気呵成に、あそこも奪還、ここも奪還みたいな、そういう情報にはならんぞというところですね。焦らずに応援していきたいなと思いますが、こんな折にちょっととんでもない情報が出てきました。それはですね、東部になるんですけども、東部の、リマンっていうところがあるんですね。リマン、地図で見るとこんな感じですけど、リマン。このリマンの東側のところにオゼルネという村落があるんですけども、ここを奪還しました。これも写真付きでもう出てきてますね。オゼルネ。で、ゼレンスキーさんの方からも発表がありましたというところで、まあ、硬いんじゃないかなと思います、情報としては。さらに、オゼルノのさらに東にはヤムピリというところもあるんですけども、ここも今、攻防戦を仕掛けているというところ。で、これの何が驚きかっていうと、川を渡らないと、ドネツ川を渡らないと、渡河作戦が成功しないと、ここは奪還できないんですよ。つまり、東部の激しいところで、渡河作戦をこのタイミングで成功させて奪還したっていうことです。で、ここから何が言えるのかというと、まあ、ウクライナ軍がやっぱり頑張ったっていうことはもちろん言えるんですけれども、ロシアのやっぱ人員の問題ですね。かなり手薄になっているんじゃないかなというふうに思います。渡河してきてもおかしくない場所なのに守りきれていないということですね。うん。なので、人員の部分で結構スカスカになっているところがあって、そこをウクライナというのはちゃんとですね、調査をして情報を得た上で、場所、どの場所に限らずですね、そういうところは奪還しに行ってるんじゃないかなというふうに思います。すごいニュースですね。うん、リマンまで取り返すってことになるともう戦況ガラッと変わってくるというふうに思いますけれども、という情報も入ってきましたっていうことなんですよ。で、人の部分ではやはり苦労してるなというところが、こういう情報から感じ取れるんですけれども、しかしながら、ソ連じいさんのへそくりと言いますか、ソ連の遺産はですね、これがまだあります。ということで、クリミア大橋からですね、大量の物量をクリミア内に運び込んでるっていうのがまた映像で出てきましたね。これが前の映像の使い回しなのか、それとも今回の新しいものかの判別まですいません、つかなかったんですけれども、まあですね、用心して、情報を捉えるに越したことはないというところで、未だに大きな物量をクリミアに持ってきているんじゃなかろうかなと思います。これが整ってくると、またウクライナですね、かなりハードな仕事を強いられるということになります。なんですけれども、うん。なんですけれども、これらの武器の、また中身の話なんですね。半導体等々が足りない。まあ、冷蔵庫とか洗濯機とかの、また半導体が使えてるんでしょうけども、中身には。もっと重要なものが足りなくなってきたっていう話が出てきました。前々から言われていたことなんですけども、いよいよかっていう話ですね。それがこちらなんですけれども、はい。明宝さんでございますね。なんとですね、ベアリングですね。ベアリング不足が発生して、貨物車1万両の運行が停止、20万両以上が運行停止の脅威にさらされているっていうニュースが出てきましたね。うん、グループ JBL というメディアでございます。なんかね、ちょっと私これ知らないメディアだったので、信用性の部分でどうだこうだって言えないんですけれども、ちょっとこの中身を見てみると、大型車両、大型の貨物とか、そういう車両用のベアリングが足りなくなってるみたいですね。うん。で、ベアリングが足りないっていうところでもう分かってる方、すでにピンと来てると思うんですよ。相当やばい話なんですよ。相当やばい。
回転するあらゆるものが作れなくなる可能性があるっていうことなんですね。今のところこれで出てきたニュースは大型車両用のベアリングなんですけれども、じゃあベアリングって何よっていう話なんですよ。ベアリングで、それはですね、ちょっと日本のベアリング大手3社っていうのがあるんですけども、そのうちの一つ、NTN の会社、NTN という会社がベアリングってなんだっていう簡単なホームページを出してくれてます。ベアリングって何っていうやつなんですけども、ベアリング、まあこれ見た通りこれ輪っかのものですね。なんか中にですね、こう玉が入っている鞘炎銅的な、感じになっておりますけれども、ベアリングというのはですね、回転を滑らかにするための部品です。回転を滑らかにする。限りなく抵抗ゼロにするためのこう部品ということですね。単純そうな部品だけれども、非常にまあ難しい部品だそうでございます。で、ベアリングっていうのはいろんなところで使われてますよっていうことですね。それが図でこんな感じで出てますね。風力発電、飛行機、電車、自動車。回転するあらゆるものにベアリングっていうのはついてますよっていうことなんですよ。で、ベアリングの役割は摩擦をゼロに近づけるっていうことが書いてありますね。これが近づけられないと大量のエネルギーを食うそうです。うん。なので、粗悪なベアリングであれば、まあもしかしたら手に入るのかもしれないけれども、その場合壊れやすいし、ものすごいエネルギーを食うということ。ロシア国内であれば、まあエネルギー大国なのであんまり問題ないかもしれませんけども、戦地の場合そのエネルギーを補給ラインに乗せて持っていかないといけないんですよ。そこバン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 叩かれているので、これは大変だぞっていう話。で、実はですね、こういった制裁というのが、聞いてまして、あと、企業が自ら撤退して、4月、5月ぐらいに、例えば日本の日本製鋼とかですね、ベアリングの大手、日本製鋼とかも撤退してますし、あとは、スウェーデンとかアメリカの会社とかも、4月、5月ぐらいに撤退してるんですよ。で、その時に、このベアリングを扱うロシアの商社っていうのはものすごい苦労してまして、例えばキルギスとかタジキスタンとかまで出張して、もう粗悪なベアリングですね。今まで見たこともないような粗悪、かつ足元見られてものすごい価格にされてるもの。もうどんなに粗悪で高くても構わないから補給しないといけないということで、まあ旧東欧とか旧ソ連の国々なんかも回ってですね、ベアリングかき集めてるっていうようなニュースが CNN で出てました。で、そういうものもついになくなってきたんじゃないかっていう話なので、タイミング的にはですね、このベアリング不足というところはタイミング的には結構納得がいくっていうことになるんですね。で、もしベアリングがなかったらっていうところが最後に NTN のホームページで出てるんですけども、もしこの世にベアリングがなかったら、回転するときの摩擦が大きくなり、たくさんのエネルギーが必要になります。石油や石炭をたくさん燃やさなければならず、地球の温暖化を進めることになってしまいますということですね。うん。戦地でたくさんエネルギーがいるってことになると、その分、補給するものがですね、かなり苦労するんじゃないかなというところでございます。という情報が出てきたので、これ兵器にもかなり影響してくる話なんじゃないかなというふうに思いますね。今は大型の、まあ、車両とか貨物とかの話なんですけども、これに関してもですね、付随する情報で、実はロシアの国内で、まあ、大型の列車事故がありましたっていう話、こちらでございますね。はい、ネクスタですけれども、何にもないまっすぐなところで脱線事故を起こしまして、これエネルギーを積んでいる、燃料を積んでいる貨物になりますけれども、むちゃくちゃな脱線をして止まってしまったということですね。まあもしかしたら線路がいじくられていたのかもしれませんし、線路のメンテナンスがですね、すでにできない状況で、まあまっすぐなところでこんな脱線を起こしてしまったのかもしれないというところなんですけども、こういう事故が起こっていると。で、この貨物列車直せんのかっていう話になってくる。さらにですね、ニュースには全然出てないんですけれども、鉄道事故関連ニュースさんというツイッター上のアカウントがあります。これはウクライナの状況とかロシアの状況とか今回の戦争を追っているアカウントでは全然なくて、列車事故をずーっとつぶやいているアカウントです。戦争とはあまり関係のないアカウントになりますね。まあ列車が好きなんだと思いますけれども、その方がですね、ロシアで、また貨物列車の脱線がありましたということで、脱線事故を伝えておりますね、というところでございますので、列車事故が実はポンポンとある。一時期ちょっとですね、7月、8月ぐらいかな、列車事故消えてたんですけれども、情報があんまり出てこなかったんですけれども、またこの列車事故というのが出てきているということですね。ベアリングないとこれ、この後の修理困っちゃうよねっていう状況になります。で、現在、ソ連じいちゃんの、まあ遺産といいますかですね、それを大量に送ってますけれども、これにもやっぱり限りがあるということですね。
どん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 尽きてきたときに、これ補修できるのと新しく作れるのという根本的な問題、それがベアリングだというところでございます。はい、というところで、ウクライナですね、戦況、芳しい戦況といいますか、嬉しい戦況が欲しい気持ちっていうのは当然ですね、ウクライナを応援していればあります。私もありますし、皆さんもあると思いますし、当のウクライナの皆さんはもっとあると思います。それでもロシアの国内の状況も全てトータルで鑑みて今の戦況というのを応援していくということであれば、決してすぐすぐの大きな成果を求めるべきではない、腰を据えてですね、これまた応援していきたいというふうに思います。というところで、なんと南部以外にも東部で渡河作戦を成功させた上に解放した、奪還した村があるというお話でございます。はい、ということで本日の内容以上でございます。ご視聴ありがとうございました。